まあ、日本の伝統と商売繁盛の縁起物、皆様に幸運が訪れますようにみたいな感じで、雑談が苦手な私も結構頑張りました。戦略的に用意したんだ。いやもうだから努力して準備する。やっぱり労働時間が短いんだって。家に帰って家族と過ごす、野球に行く。なんてホワイトなの。だから消費が回るのよ。パカラパカラ、皆さんこんにちは。おまちゃんこと経済アナリスト馬淵まりこです。このチャンネルでは金融に関わる情報や株式投資のトレンドを皆様からのご質問にお送りします。馬淵さん、はい、インスタ見てたら、うん、なんかニューヨーク行かれてなかった。そうです、ニューヨーク行ってきました。え、何しに行ってたんですか。取材。金融関係者に取材をすべく行ってきたんですけど、はい、アメリカが利下げ、日本が利上げ、そしてアメリカ大統領選挙、自民党総裁選からの総選挙と、ここを向こうがどう見てるのかってめちゃめちゃ大事でしょ。確かに、どう見てるんですかね。懸念点あるいは期待のポイントとかあるんですけど、そこを聞かないわけには相場は語れないかなと思ったので、現地でいろんな方にお会いして、滞在は4日だったんですけど、その間約18人の人に18人お会いしたので、1日5アポぐらい、忙しい詰め詰めであったので、はい、めっちゃしんどかったけども、実りある渡米になりました。じゃあもういっぱい情報量すごくめちゃくちゃ今入ってて、でも言えないこともあったりとかやっぱするのね。お約束の中でセーブさせてもらいながら、言える範囲でお届けさせていただきます。お願いします。はい、ウォール街といえばチャージングブルーですね。チャージングブルー、ブル相場、強気相場って言うんですけど、はい、それを象徴としてこういうあのモニュメントがウォール街にあるので、ちょっと預かりたいなと思って写真を。金融の街って感じですね。そうなのよ、うん、私はちょっと朝早い時間だったから簡単に撮れたんだけど、すごい観光地化しているみたいで、ここ長蛇の列になるみたい。これ並ぶんですか。みたいよ、私の時もちょっとだけ並んでたんですけど、時間がもうちょっとお昼とかになると、もう すごい人だかりで撮れないらしいです。なかなかもう株が上がりますようにみたいな。いや本当そうなんですよ。アメリカは結構高値更新していたりとかする中で、日本がどうなるかわからないっていう時に、まあ、アメリカにね授かってばっかりじゃなくて自分の足で立たないといけないんだけど、それでもやっぱ世界最大の金融市場ウォール街からちょっと授かりたいなという借りてということで一応持ってきましたと。いろんな方にお会いしたんですけど、皆様が興味あるというかご存知のところで言うと、映画マネーショートっていうすごい有名な、はい、リーマンショックの裏側を書いた映画があって、私この映画も5回ぐらい繰り返して見たんですけど、ちょっと難しいんですよ、はい、まあ、リーマンショックの最中にですね、まあ、当時ドイツ銀行の、まあ、債券のセールス担当だったグレッグ・リップマン氏がですね、 MBS をショートする、売りでかけるという戦略で、まあ、大成功したことでもう名を馳せた方ってすごく有名なんで、下がるの見越して、そう、いやすごいですね。そんなことだってあの当時は誰も予見できてなかった時にそういう戦略を立てて勝負されたという方なので、非常に有名ですよね。この方は今現在ヘッジファンド、まあ、アセットマネジメントの会社の社長になられています。本当に優しい方で丁寧にお答えいただいたし、チャートとか図とかも全部出してきてくれて、わざわざですか。わざわざ出してくださって、根拠とか理由とかもご説明いただいて、ショックの前なんですごいサブプライムのローンが堅調であった時、そこに売りで行くっていう人だからどれだけ厳しい人なのかなとか思ってたんですけど、すごく優しい人だった、丁寧に教えてくださったということです。ギャップがありますね。そしたら、いやそうなんですよね。なのでとても感謝してます。はい、ウォール街に戻りまして、こちらニューヨーク証券取引所の前ですし、ウォール街って言ってのね、電柱のところにあるものもちょっと写真撮って、羨ましいです。またね、行けたら一緒にで、将来行きたいですね、うん、実はあのフジテレビライブニュースアルファの私レギュラー毎週 1、2回出演させてもらってますけれども、実は渡米中にフジテレビから出演しました。すごすぎる。言ってなくてごめんね。めっちゃ見たかったです。ね、どういう話をね聞いてきたのかっていうところを、ここの映像がバシッとこうあのフジテレビで流れていて、まあ、見てる方はね、あの渡米中に写真とか送ってくださった方も一部いらっしゃいました。次がですね、これ FRB なんですよ、この建物が。これでかくないですか。めちゃくちゃ、めちゃくちゃ大きくて、ちょっとそのあたりをぐるぐる回って、あの Vlog 撮ったの。はい、全然素人なんだけど、皆さんにこう様子とかレポートできたらいいなと思ったので、この動画以外にちょっと Vlog 的なやつ
撮ってあるので、それまた編集していただいて多分アップできると思うので、皆さんお届けしましょう。はい、お届けしたいと思います。ペンクラブっていうね、あの会員制の、まあ、あの場所があるんですけど、ここでたくさんの方にこう円卓で囲んで、まあ、食事をしながらなんですけど、あ、いろいろ日本の経済、それからアメリカ経済、利下げの話ってまだまだ決着ついてないわけじゃない。これからどれぐらい下げるのかとか、アメリカの景気が軟着陸っていう雰囲気だけど、それ 100% じゃないよね、いろんなリスクあるよねっていうので、それぞれの方の考える、まあ、リスク、軟着陸の確率、角度とかも伺ったということです。まだ不透明の中、どういう意見を持ってるのかみたいな。そうです、そうです。現地の方のお話を伺えたことも大変勉強になりました。はい、あとは、NHK が、もちろんニューヨークにありまして、そこも、表敬訪問という形ですけれども、ちょっと行ってきて、中見てきたと。ここ別に取材とかではなくて、ご縁があったので、訪問させていただいたという、本当にありがたい機会。ウォール街に NHK の部署があるんだよ。ここはウォール街じゃない、違う場所にあります。日本人の方にもお会いしましたけども、現地の方にもお会いしたので、いろんなお話を伺うときに、何かこう日本らしい手土産とか、その日本の魅力を伝えていくってことも、まあ一つだと思ったので、いろいろ考えた結果、ちっちゃな、招き猫のモナカを持ってって、これ渡すっていう。かわいいですね、これ。なんかかさばらないしさ、はい、皆さんもヒュヒュってこう中に入れるし、いいかなと思ったんで、会う人会う人にこれを渡してたんですよね。やっぱり商売繁盛、誰が聞いてもやっぱり縁起がいいので日本の縁起物ですよっていうのと、はい、猫はやっぱみんな好きね。好きですね、うん、確かに。このモナカ自体がライス、お米でできてるので、ライスの話もできるし、まあ、小豆豆、これも日本の伝統的なものなので、まあ、日本の伝統と商売繁盛の縁起物、そしてこれを渡すことによって皆様に幸運が訪れますようにみたいな感じで、雑談が苦手な私も結構頑張りましたすごい、戦略的に用意したんだ。いやもうだから私はとにかく苦手だから準備しないとできないの、もう本人も書いてるけど、努力して準備する準備方準備方で、もうそれでいいじゃない、不器用かもしれないけど、はい、まあ消費動向を見るっていうところで現地で合流したんですけど、東京 FM のビチトピ、あれの取材も兼ねて行ったんですよ。だからフジテレビの出演もあったし、ビジトピの音源取ってくるっていう仕事もありつつ、自分独自の日本金融経済研究所としてレポート出さないといけないので、まあ3つのものを全部抱き合わせて行ったのね。なので渡辺さん、消費経済アナリストの渡辺さんも向こうに入ってらっしゃって、現地で集合しました。このヤンキースタジアムでは合流したんですよ。アメリカの消費という観点から見ておいた方がいいんじゃないかっておっしゃっていただいて行ってみましたと、はい、圧巻のスケールの大きさですし、まあシートの値段も高い中で、この一般の普通の席でも4万円ぐらいするわけですけど、結構若者の方が多くて、現地にいらっしゃる、ジャーナリストの方も同席いただいて、現地の消費をインプットしていただきながら観戦してたんですけど、ニューヨークであれば年収が2000万円からっていうところが普通である中で、一席、例えば4万円だとするならば、中で食事したらでも1万円、まあ、8000円とか1万円近くするわけでね。それに加えて駐車場も料金も入ってくるから、低く見積もっても5万から、まあ、10万が普通の席で、それぐらいの消費が一夜で動くわけだから、圧倒的な消費力だよねってやっぱおっしゃって、解説聞き、あ、そうだねっていう話でした物価高を生身で感じてきた。そうですね、格差も目の当たりにしましたし、低所得者のところがきつくなってきているところ、あるいは中間層の一部がきつくなってきているっていうのは、アメリカの景気後退のリスクの一つになるんだけれども、総じてやっぱりこれだけ消費してるんだよね、ニューヨーク近辺では。だからラストベルトとか行くとまた違うと思うんだけども、まあ、一応私が行ったところではこういう圧倒的な消費見ましたね。日本と全然違うんじゃないですかね。でなんで違うのかって、その現地の方に聞いた時に、やっぱり労働時間が短いんだって。短いんですか、うん、いや意外でしょ、はい、短いんだって。だから普通に夕方もなんか5時とかには終わって、家庭に帰らないといけないから家に帰るし、でこういう時間ってさ、いるじゃない、行ったじゃない、私たちも野球観戦行ったけどさ、すごい時間いるじゃない、はい、そんな余裕ないじゃない、私たち日本にいて、うん、もう夜もずっと働いてるし、うん、その夕方6時から私だったら12時ぐらいまではもう稼働の黄金ゾーンなわけじゃない、はい、だけどそこで夕方で切って家に帰って家族と過ごす、野球に行く、なんてホワイトなの、すごいですね、すごくない、だから消費が回るのよ。
この広告を見てほしいんだけど、これだけ集まるってことは圧倒的な広告力がこの会場にはあるわけじゃない、はい、めちゃめちゃ大きいのよこの看板が。掲示板でバーってなんか動画とか映るんだけど、まあクリアで分かりやすい。何を売ってくるのか、何を進めてくるのかっていうのも分かりやすい。訴求力がある。訴求力があるし、それ見てなんか買うんだろうなっていうのもすごく分かるから、はい、圧倒的な消費意欲、経済力、そこに付随する広告ビジネスの巨大さを感じたまででした。圧巻ですね。圧巻だった。大谷さんと争ったジャッジさんがホームラン打って、のを見たそうよねで、あの渡辺さんはもう50年歴の野球ファンで、初めて今回、メジャーリーグを見たと。お、自分50年の歴史をもってしてもこのメジャーでジャッジさんのホームランを見るなんていうのはすごい価値があるから、マブさんよかったねっておっしゃっていただいて、本当にだから私一人では多分行くことがなかったし、見ることができなかった機会を、やっぱりいろんな方々のおかげで新しい視野をですね、あの注入できたのかなと思っていて感謝してます。じゃあ本当刺激的な4日間だったんじゃないですか、ね、そうですね、まだ消化しきれてないんですけどちょっと頑張って消化して皆様にポロポロとこの YouTube でお伝えしていきたいなと思います、はい、この広告の話でちょっとびっくりだったのが、はい、TikTok の広告がバンバン流れてました。 TikTok が流れるんですか。そう、 TikTok ってなんか規制してるイメージで、はい、なんか使ってないイメージあるじゃないですか、うん、でもやっぱり聞くと皆さん TikTok 大好きなんですって、このヤンキースタジオの中にもガンガン TikTok のCM が流れてて広告が流れてて、いや規制もなんか自由な国な、ね、そうなので、うん、私 TikTok を始めました。もう少し若年層、若い層にもまあ広げていきたいっていうのと、 TikTok ご覧いただいたら分かると思うんですけど、私の偽アカウントが大量にあって、はい、一部ものすごいフォロワーがいるのよ。いや、そう、フォロワーは偽なのに、でそこから多分 DM 送ったりとかして詐欺の誘導をしてる感じなんで、本物がないとさもう分かんなくなるから、ちょっと公式のアカウントを作らせていただいて、せめてその偽アカウントよりはフォロワー数増やさないとどっちが本物が分かんなくなるので詐欺撲滅のためにもちょっとこれをやらざるを得ないというか、やるべきだなと思ったので、ちょっと皆さんご協力いただいて、 TikTok の方のフォローもいただけると若年層を詐欺から守れるのかなと思っているので、どうぞご協力よろしくお願いします。概要欄に URL を、はい、お願いします。ありがとうございます。ここまでご覧いただきました皆様ありがとうございます。今回の内容 Twitter、X、Instagram、TikTok でも配信しておりますので、ぜひフォローよろしくお願いします。今日の動画がいいなと思っていただけた方は、ぜひいいねボタンと通知ボタンとチャンネル登録もどうぞよろしくお願いします。それでは次回の動画でお会いいたしましょう。さよなら。